日本の文化ってね、刀とともにずっとつながり合って、子供さんやったら15歳とか成人の日やったら刀を所持するっていうね、責任感。 This is Hunter! I'm Gina and I'm the navigator. We are in Nara today. Nara is one of the oldest cities in Japan, full of tourist attractions. One of the famous ones is the Nara Park, which is full of a lot of deers. But today we are not in there. We are in a really different place that I bet you don't know, but I'm gonna show it to you right now.Today, we are learning how to make a Japanese katana, and I want to go to a really special sword mid-side. So let me show it to you. Hi guys, we are at Futunuma Sadaka Forging Sword Field.Let's get it started.手袋ないですか？あ、全然、あ、ハリタッチ十分と思って、はい、すいません。Okay guys, so it's really hot in here. We are all sweating. And as you can see, we have a lot of fire over here. では今から何するんでしょうか？材料になるのに、まず基本的に鉄を練る、まあ鍛える。刀の素材になるように鍛錬。その後は叩きます。こちらでもう一回。叩きたいんですけど、初めちょっと叩いて、ま、あの、はい、やってからまた戻して、はい、で、あの、叩きましょう。今はどういう作業になるんですか？なるべく燃やさず、溶かしちゃダメなんで、溶ける直前、見計らって、あの、風を送って調整して、今そういう段階。はい、火の色で分かっていくんですか？あの、いつ出せばいいかみたいな感じというか。火の色とは音ですか？あ、音ですか？音と、あと、火花の出方とか。はい、はい、おー。When everything is getting hotter, the sound that it makes, it's really different. All the steel that is inside, this sound is telling you that it's getting ready for it to take it out from there. I'm melting! Help me! It's getting louder. It means that it's almost ready.For it to take it out from the heat. As you can see the sparkles, it means that the iron is burning right now.真ん中狙って、はい、まあそんな、こんなバーンってしゃんでもいいんで、もよし。あ、重いですか？ This is harder than I thought. Okay. Okay. やらかしたくない。Okay, one, it's really hot. Two, this is hard. Three, I respect him. マスターするのに何年かかりました？炭切り3年、向こうって5年、
で、まあ、和菓子一緒ってね、はい、言われているんで、まあ、大体5年でまあ使えるかなという感じ。 5 years for mastering this skill. Wow.では、刀の種類、まあ、結構あると思うんですが、ちょっとだけ詳しく教えていただけますか。まあ、一般的には、ね、長さで30センチ、長さの刀身の、ね、刃渡り30センチまでが担当。あの日付か、そうですね、日付、まあ、どっちかしたら懐刀なんですね、はい、小さい可愛らしい担当で、なんかはっきり分かりますね、この、 あの光当たると。あ、30センチ以上、60センチ未満が脇差し、であと60センチ以上がまあ刀、太刀っていう分類に分けられています。それなんですか、ね、よくね、打ち粉って言うんですけど、はい、これも砥石のね、あの細かい粉、仕上げの上積みの粉なんですけど、油をね、引いてたのを取るんですよ。タイトル名とかはね、まあ、こういう風にね、まあ、僕の思い入れがあって、六道輪廻っていう感じで銘切ってるんですけど、姿、うん、ソリどういう風に作ってるのか、まあこの刀を真ん中ぐらいで輪反りっていうかね、ちょっと大きい円みたいな感じに反りになっているっていう感じですけど、鉄の肌はね、あの折り返し鍛錬した時に鉄の肌っていうのが見えるんですけど、鉄自体のね、あの刀面とか見んのもまた干渉の鉄で、これまあ刃も見やすいんですけど、光をね、あの出してもらうとモコモコモコっていうのが見えてくるかな。すごい素敵です。角度でね、足の入り方とかも鮮明に見えたり、まあ、刀の刃物の言い方、監視の仕方ですね、で、光を使ってもらうと見えてます、モコモコモコ見えてます、見えてます。すごい迫力ありますね。反対は反対で繰り返すとまた、あ、本当ですね、また違いますね。すごい責任ですね。これは、まあ、マナスさんが研いだ刀なんです。ここになんかね、デザインとか入れたりしませんか。まあ、ものによってね、あのデザインっていうか、まあ、彫り入れたりね、します。タチ行こうか。まあ、これ平成19年、僕の初めの頃のさ、野立ちを短くしたような、こういうの長いんですけど、長い、はい、これをまあ短くしたような、ジーナさん、パワフルでやっぱり変わってますね、あのこの刃文、刃文もですけど、まあ、これはまあ、ね、字がね、ちょっといろいろ荒々しく見せたかったんで、はい、鉄自体のね、肌をちょっと強調して出したかったんで。ちなみに刀って大体あの重さってどれぐらいあるんですか。まあ1キロぐらいですよね、1キロ前後ですよね。もっと重たいなと思ったし、まあ、1キロとか。いやいや、2キロやったらもう重たすぎる。じゃあ一番大きい時計の見せていただけますか。あれは2キロぐらいあるんちゃうかな、 1.8 ぐらいあるんちゃうかな、あれはすごい、あの腕鍛えますね。光透かすと、はい、あのまあ、刃文っていうのは、ね、一般的に白くなってる部分が刃文って思われがちですけど、刀の刃文っていうのは本来はあの光を透かすとモコモコモコっていうのが見えてくるのが刃文なんです。で、白くなってるっていうのは、まあ、研ぎ師さんがね、あの白く化粧研ぎでね、まあ、メイクですよね、あの、はい、アイシャドウするとかそういうお化粧で、ね、あの白くなる部分を多く取るか少なくするか、はい、まあ、その濃さでね、あのだいぶ変わってくるんで、まあ、デザインですよね。だからそれをまとめるのが、まあ、研ぎ師さんの仕事なん で僕らは、ね、光透かすと浮き上がってくるところっていうのが刀本来の刃文なんです。だからまあ光を透かすっていうのは、まあ、刀で言うたら女性のすっぴんを見るっていう、刀のすっぴんが見れるっていう感じ。Okay guys, so we're now in Masatakasan's home and I have a few questions for him. 刀匠の魅力、教えてください。僕は刀鍛冶なんで、思いをね、まあ、刀に乗せて、ね、制作するっていうのが、まあ、魅力かな。表現方法の一つですね、刀が。素敵です。刀を打つ時の注意点あります？
基本的にはね、妥協しない仕事、まあ仕事っていうのが大切なことかなと思います。まあ物作りなんでね、やっぱどんな思いがあっても、思いがあってものができてくるかなと思うんで、まあ、そういう気持ちっていうのは大事かなと思います。怪我とかしたりしますか？初めの時はまあ、やけどもありますし、豆とかね、ズルズルになったりとかします、はいはい、親方がね、いつまでただけっていうか、やめって言われるかわからへんから、あ、そのまま続けるしかないっていう、続けるしかないね。お客様とのやり取りって結構大事にされてますよね。ああ、そうですね。やり取りしながらね、お客さんとどういう風なものを作るかとか、まあそういうのをね、踏まえてね、制作していきたいし、僕もね、やっぱりちゃんと気持ちを込めて作りたいんで、大切にね、可愛がってもらえるような、まあこれからずっとね、人生とともに歩んでいけるものをね、作って大切にしていってもらえたらなと思う。そういうことってね、やっぱずっと思いながら制作するといいものできるんかなっていうのは信じたいし、そうあってほしい。お願いする側、お願いする方も、まあいろんな思いがあると思うんですけど、話し合いして、それでその思いが一つになるんですか？まあ、思いが一つになるようにしていかないといけないし、まあ、日本の文化ってね、刀と共にずっとつながり合って来てるんで、子供さんやったら生まれた時にね、お守り刀として、15歳とか成人の日やったら大人の仲間入りとして、まあ、刀を持つ責任としてね、刀を所持するっていうね、責任感、まあ、あと女性ならね、お嫁さん行くした時にね、お守り刀として亡くなった時もね、枕元に魔除けとして置いてたり、まあ、そういう文化があるんでね、まあ、ね、刀ってね、変にいろんなことわざでもそうですけど、常につきまとっていることなんで、まあ、そういうものであるから、まあ僕もね、いろんな意味でも責任を持ちながらね、制作していきたいかなと思って制作しています。いろんな意味で、まあ一緒ですよね、可愛がってもらえるように大切に作ったものだからね、大切に扱ってもらいたいし、その本人じゃなくて、またその子供さんにも伝わっていけば、それはそれで僕としては幸せなんで、まあ、そういう、ね、刀を作っていけたらなと思います、うん。じゃあ最後に聞きたいんですけど、松坂さんの信念は何ですか？うん、信念っていうのも、まあ、堅苦しいけど、まあ、一言二言で言ったら、まあ、妥協しないこと、あとは、ね、最終的にはもう自分を信じてやることかなと思います。今日はお疲れ様でした。ありがとうございました。 This video is sponsored by TipsyAnd Tipsy is a sake club membership where you receive a box that includes 6 bottles every 3 months. It comes also with their tasting cards, so you know which kind of sake you're drinking and you can get a better experience of it. So I'm gonna tell you a little bit about the membership perks. You will get a Tipsy Sake Guide for Beginners, the Tipsy Trivia, that is a newsletter. Also, unlimited free shipping for all your orders.Membership pricing, and also you will get invited to special events. If you're interested, go and check our description down below.